A lot of people who worked on the movie reached out to us, and former people who worked at Disney Animation reached out to us to tell us that this was a disaster behind the scenes. And it was supposed to be, it was intended to be the story of the origin of the song When You Wish Upon a Star. The biggest one is that people were being hired because of their skin color and their gender versus their experience and their abilities and their talents. It got so bad that they left. You know, that's why Glenn Keane is at a different company. That's why a lot of the people you associate with the Disney Renaissance is no longer at the Walt Disney Company. Truly talented animators, most of them have gone elsewhere to other companies, leaving inexperienced people behind. Everyone mentioned activists. The word activist was a key word in all of the emails that we received. Yeah. They just said there are activists within the company that are...通勤通学中の皆様おはようございます。プクタの世界 G ニュースの時間です。さあ本日はですね、先日公開がスタートいたしましたディズニー100周年記念ウィッシュの話題です。なんとですね、このウィッシュ興行成績で国内では散々な結果になっているということで、かなり先行きが危ぶまれている状態なんですね。ロッテントマトのオーディエンスのスコアなんかもね出ておりますので、本日はこちらの話題を見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな G ニュースをお届けします。通勤通学のお供にちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあそれでは本題です。こちらですね、ディズニー創立100周年記念作品ウィッシュです。現在ですね、こちら国内では公開がスタートしているんですが、このオープニングの興行収入が低すぎて話題になっているんですね。感謝祭興行バトル白熱、ディズニーウィッシュハンガーゲームゼロに苦戦、古き良き時代の興行バトルが勃発している。ディズニーのウィッシュは感謝祭ホリデーを席巻すると予想されていたアドベンチャーアニメだが、ライオンズゲートのハンガーゲームゼロと対決している。この5日間で首位を争うのはライオンズゲートのハンガーゲームゼロだ。そして現在公開2週目のこのディストピア前日さんはファミリー映画に対して見事な回復力を見せている。さらにアップルオリジナルプロダクションのナポレオンが当初の予想を上回り、他の商業的な2作品に軍配を上げている。ウィッシュもナポレオンもかつての感謝祭の大ヒット作のような成績を上げていないことで、ディズニー映画はこれまで空前の成功を収めてきたスタジオにとってまたしても興行的に不発に終わったようだ。ウィッシュは感謝祭期間中に390万ドルという期待外れの興行収入を記録し、累計興行収入は1220万ドルとなった。この5日間の興行収入は3500万ドルと予想されている。ということでですね、このディズニー100周年を記念したウィッシュなんですが、最も稼げると言われている感謝祭の祝日込みの5日間で3500万ドルしか稼げなかったというんですね。このね、3500万ドルちょっと覚えておいてくださいね。感謝祭で590万ドルを稼ぎ出し、国内の興行収入を6960万ドルに伸ばしたハンガーゲームゼロの2周目を上回るにはおそらく十分ではないだろう。このハンガーゲームゼロは5日間で4200万ドルの興行収入を見込んでいる。この制作費は1億ドルで、ディズニーはウィッシュに2億ドルを費やしている。ということでね、あの我らがレイチェル・ゼグラーさんが出演しているハンガーゲームゼロはもうすでにね、公開から日が経っているにもかかわらず、同じこの5日間で4200万ドルを稼いでるというんです。さらに制作費はウィッシュの2分の1なんですね。これはやばいでしょう。しかもですね、このウィッシュの3500万ドルというのには裏があるんですね。それがね、こちらになります。アリアナ・デボスとクリス・パイン主演のディズニー新作ウィッシュをスニークピークということで、こちらね、スニークピークとあります。こちらが本日のキーワードになります。こちらスニークピークですね。スニークピーク、正式発売前に何かを見る機会ということで、こちらのね、スニークピークというのはプレビューという意味なんですね。先行発売とか先行公開とか、まあそういったことですね。ディズニーパークでもね、ショーパレを正式公開前に見せることをスニークって言ったりしますよね。このね、スニークというのがコソコソするという意味で、ピークというのがね、覗き見、チラ見するということですね。つまりコソコソとチラ見すると、これをスニークピークと言います。ということで、こちらはアリアナ・デボスとクリス・パイン主演のディズニー新作ウィッシュをプレビュー。ディズニーの新作長編アニメーションウィッシュがこの感謝祭に家族で楽しめる映画館で公開され、オン・ザ・レッド・カーペットでは特別なスニークピークが開催されます。でね、このスニークピークというのは、つまりは先行上映なんですね。みんなね、チケットを買うんです。ですので、こちらですね、5日間で3500万ドルの売り上げが見込まれている。そしてこれ自体がですね、制作費が半分のハンガーゲームゼロに負けてしまっているという話なんですが、なんとですね、これ5日間ではなくて7日間なんです。7日間で3500万ドルなんです。ね。
やばいでしょ。以前ね、グランツーリスモでソニーがね、これやりましたよね。結構長めのね、先行上映をして、そこでの売り上げをね、全部オープニング記録に追加して、バービーを打ち破ったっていうね、それでワーナーが怒り狂っていたなんて話をね、以前お伝えしましたが、ここの5日間には、スニークピークの2日間が含まれていると、そういうことなんですね。つまりこれ7日間、1週間の成績なんですね。それじゃあね、こちらがね、早速オーディエンスのスコア出ましたので、ウィッシュのロッテントマトですね。で、ちょっとね、これ見る前に、このね、ロッテントマトのスコアなんて意味ないじゃんって言われる方いらっしゃるんですけど、あのね、それは十分承知しています。なんですが、プクタはね、このロッテントマトのスコアっていうのは、見る人、その人の中での基準があれば、意味がないということもないと思っていて、例えば、批評家のスコアが低くって、オーディエンスのスコアが高いんだったら、面白いんじゃないか。この逆のパターンの場合はこうなんじゃないか。だいたいこのぐらいのスコアで推移していれば、このぐらいの面白さがあるんじゃないか。特にね、この番組を見てらっしゃる方だと、リテラシーが高いんでね、ロッテントマトを見た時に、ドストレートには見ないと思うんですよね。その人の中での基準値のフィルターで見ると思うので、そういう意味でご紹介してます。皆さんそれぞれが判断できると思うんで。ですので一応ね、そこだけご了承いただけると。そして現在ですね、ウィッシュのスコアがこのようになっているんですね。こちら、オールクリティックが 50%、トップが 32%、そしてベリファイドオーディエンスが 82% で、オールオーディエンスが 77% と。まあ、こういったバランスなんですね。でね、以前、福田もね、記事を紹介するときに、もしかしたらマリオの可能性あるよねと、そういうポストをしたんですが、こちらね、マリオ見てください。こちらが、はい、オールクリティック 59%、トップが 42%、これ低いんですよね。そして、ベリファイドオーディエンスが 95%、オールオーディエンスが 94% なんですよ。で、これはね、あくまでも福田の読み方なんですけど、このね、スコアっていうのは、80% と 90% って、超えられない壁があると思ってるんですね。ですので、これがね、マリオのオールクリティックとベリファイドオーディエンスです。そして、こちらがウィッシュですね。で、トップとオールオーディエンスがこちら。ウィッシュがこちらということで、比率的にはね、マリオっぽく見えるかもしれませんが、こちらのオールオーディエンスはね、正直マリオとは程遠いなという印象をプクタは持ちましたね。どちらかというとね、このバランスは、これ、マーベルズに似ておりまして、これね、オールとベリファイドがこうですね。で、こちらがウィッシュ。そして、トップとオールがこれ。そしてウィッシュがこれということで、マリオよりもマーベルズに似てるでしょ？ですのでね、このウィッシュに関しては、マリオというにはこちらのね、スコアが低すぎるので、どちらかというとね、やっぱりいろんな方のね、評価にあるように、非常にこう、ジェネリックな、こう、凡作寄りの評価をしてるんじゃないかなというように、プクタはね、読みましたね。皆さんはね、どういう風に読まれるでしょうか。ということで、こちらが現在のね、ウィッシュのボックスオフィスになっています。インターナショナルがまだ出ていないんですね。ドメスティック、国内がこちらで、2020万ドルということになってるんですね。これはね、結構衝撃的な数字ですよ。バジェット2億ドルですからね。ディズニーのアニメーションウィッシュは、アップルオリジナルプロダクションのナポレオンの推定興行収入、840万ドルに次ぐ、800万ドルで3位となった。ウィッシュとナポレオンは5日間で約3200万ドルから3300万ドルをかけて2位争いを繰り広げています。そんなことが起こるとは誰が予想したでしょうか。ね、本当ですよね。まさかレイチェル・ゼグラーさんの足元でディズニー渾身のね、100周年のアニメーションが苦戦するなんて誰が予想したでしょうか。ウィッシュの凋落具合に関しては、ボブ・アイガー CEO がこの映画の公開数日前、決算説明書でスタジオは作品の質に関して集中力を失っていると発言したのは驚くことではない。彼らは批評家と観客の両方から勝利することに慣れており、1億7500万ドルから2億ドルの制作費をかけたウィッシュは観客からシネマスコアで A- を獲得したとはいえ不評がないわけではない。ということで、このウィッシュシネマスコアでは A- を獲得しているんですね。でもね、いろんな方のね、まあ男女問わずいろんな方のレビューっていうのを見てきてるんですが、正直ね、これは1段階高かったですね。だいたいまあ良くて B+ ぐらいなんだろうななんて思っていたんで、これはね、かなり高く出たなというような印象です。夏に公開された冴えない映画エレメンタルはディズニープラスで最大の映画の一つという話を耳にすると、マウスハウスが自分たちと競争しているのは明らかだろう。もうエレメンタルはね、もうひどい出だしとなっておりましたが、結局ね、あれはこちらですね、まあトータル5億ドル弱と、ブレイクイーブンがね、だいたい6億ドルだろうと言われているので、ボックスオフィスではね、赤字だろうというように言われていますね。そしてパークでね、売っていけるようなキャラではないということで、その辺のグッズ展開も厳しいんじゃないかと言われていて、あとはね、ディズニープラスでどこまでいけるかと。で、結局ね、まあここに書いてあるんですが、これにつきますよね。家族連れは映画には殺到しない、彼らはディズニープラスでそれを待つだろうと。また予告編を見てもこの映画が何についての映画なのかがはっきりしない。星に願いよ。ボストングローブ紙のオディ・ヘダーソンは、このおとぎ話は魔法のイベントというより、ただの企業製品のように感じられる。星に願いをかければ夢は叶うというディズニーのモットーをグダグダの論文にしたようなものだと批評し、AP 通信のリンゼイ・バーは、ウィッシュは家族向けの無害なホリデー番組だ。
しかし誰の中にもある星を祝福する映画を見るのは奇妙なことで、それは夢ではなく義務によって作られたように感じられる。トロールズバンドトゥギャザーとウィッシュのオープニング3000万ドルの類似点については議論の余地があります。前者のドリームワークスアニメーションの制作費は9500万ドルでウィッシュの制作費は2倍となっている。はい、ということでね、本日はディズニー100周年記念作品ウィッシュ感謝祭を含めた興行収入が大変なことになってしまっているという話題を見てまいりました。さあ皆さん、これどうですか？ウィッシュ、これからね、海外の興行収入というのが出てきますが、海外の興行収入というのはね、スタジオの取り分が減りますので、これをまくるにはね、もう相当な勢いがないと厳しいですよ。ですのでスタジオとしてはね、やっぱり比率の高い国内で興行収入というのを上げたいわけですが、この国内ではね、もう完全に沈んでしまっているというような状態なんですね。もうね、ディズニーっていうのはここ最近だけで見てもね、リトルマーメイドでしょ、インディ5、マイエレメントにマーベルズ、これらがですね、まあ、ことごとく失敗となってしまっていますので、もうディズニーのね、ヒットメーカーというイメージも薄れつつある状況ですよね。まあこれに伴いね、なんでこうなってしまっているのかってことに対して、様々な不穏な噂とかもね、出始めておりますが、それはまた次の機会ということで、本日の動画はここまでとなります。この動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、高評価お願いします。それではまた、通勤通学中にお会いしましょう。When I went to the screening, it was the first, it was the West Coast press screening. And the director of the movie, basically just when describing the character to the composer, the songwriter, he used the word, she is an activist. I mean, this is from the people who, these are the words of the people who made this movie.